ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。これから本チャンネルでは閲覧注意なものを紹介していくぜ。本当に閲覧注意な画像や動画、解説もあるから、苦手な題材だったらブラウザバックすることをお勧めするわ。今日の題材はこちらね。見た目がヤバい芋虫5000。なるほど、芋虫ね。じゃあ、私はここでブラウザバックするわ。なんだ、レ夢ム。芋虫がそんなに嫌なのか？当たり前でしょ？嫌に決まってるじゃないの。普通の芋虫でも気持ち悪いってのに、見た目がヤバい芋虫なんてモザイクかかっていても見たくないわ。いやいや、レ夢ム。それは視野が狭いぜ。確かに芋虫の多くは気持ち悪い見た目かもしれないが、そうじゃない芋虫だって数多くいるんだぜ。待って、芋虫が数多くいるって言葉だけで体が震えてきたわ。震えるほどワクワクしてきたってことだな。これはレ夢ムに紹介するのが楽しみになってきたぜ。なんてやつなの？常識を覆すような芋虫も紹介するから、芋虫苦手って人も楽しめると思うぞ。今日は画像や動画メインで紹介していくから、ぜひその目で見てくれよな。お手柔らかにね。今日は芋虫が嫌いな人は視聴しちゃダメよ。では、一つ目はこちらだぜ。何これ？どう見ても化け物。じゃなくてグミって感じじゃないの。これ、本当に芋虫なの？ああ、れっきとした芋虫だぜ。レ夢ムが表した通りお菓子のグミのような質感、キュルンとしたゼリーみたいな、みずみずしく透明感を持つ異質な芋虫。通称、ジュエルキャタピラーと言われているぜ。ジュエルってのは宝石のことよね？キャタピラーは芋虫のことだったかしら？ああ、文字通り、宝石のような輝きを持った芋虫だから、ジュエルキャタピラーと名前がついたんだ。ガラスのように透明な体は、実はヌルヌルとしたゼラチン状のもので、ナメクジ芋虫とも呼ばれているぜ。ナメクジっぽい芋虫とか、凶悪すぎでしょ？本当にこんな生物がこの世界に存在するの？ジュエルキャタピラーの多くは中南米の熱帯雨林やカリブ海の島々に生息してるんだ。日本にはいないのよね？残念ながらな。いやいや、歓迎すべきところじゃないの。今さっき、ジュエルキャタピラーの多くは、って言ってなかった？こんなのがいっぱいいると？ああ、このジュエルキャタピラーに属す芋虫は非常に多くいるんだ。ジュエルキャタピラーはイラガ科のガの幼虫で、世界に80種以上存在するぜ。80種。そっとしそうな数ね。数も驚きだが、ジュエルキャタピラーはその種類によって、透明感や色彩が、そして形状もそれぞれ異なっているんだぜ。例えば、こんな感じにな。ちょっと、何よこれ、なんでそんな中身に模様があるのよ。同じように模様がある子もいるぜ。うわ。形すら違うじゃないの。ユニークなやつならまだいるぜ。もういいわ。もう十分堪能したわよ。何言ってるんだ、レ夢ム。せっかくだから、動いているところも見ようじゃないか。はあ？あんた何言って？ということで、彼らが動いてる姿はこんな感じだぜ。どうだ？レ夢ム。もう、言葉も出ないわ。というか止めてくれる？この動画。だが断る。そんなにきついか？私としてはジュエルキャタピラーは綺麗で可愛いと思うが。綺麗はまあ、1億歩譲って理解はしてあげるけど、可愛いってのはないでしょ。いやいや、実際可愛いもんなんだぜ。どういうことよ？さっきまではアップの画像や動画だったが、もう少し引いた写真を見せるぜ。あら？もしかして、こいつら。あ、やっぱり、思った以上に小さいのね。そうなんだ、実は指先よりも小さいくらいの大きさなんだぜ。これなら、可愛いかなって思えてくるだろ？まあ、そうかしらね。さらに、ジュエルキャタピラーについて補足しておくと、いかにもヤバそうな見た目はしているが、毒は持ってないんだぜ。
嘘でしょ？この見た目って、どう見ても警戒色って感じじゃないの？見た目もそうだし、イラガ科の幼虫は大体毒を持っているものなんだが、ジュエルキャタピラーは違うんだ。これで毒がないっていうなら、毒もなくて綺麗で小さいんだ。ますます可愛く見えてこないか？いえ、可愛くはないわね。満足してくれたようだから、次の紹介に行くぜ。もうお腹いっぱいというか、食欲が消えたんだけど。次はこちらね。ちょっと、またおかしなやつ出てきたじゃないの。今度は何？え？どういう形状？体が透明っぽいのはさっきと同じだけど、形がやばいわ。なんなの？角っぽいのがいっぱい生えてて、どうしてその角から毛が生えてるのよ？意味わからん。素晴らしいほどに混乱しているな、レイム。この子はスパングラスキャタピラーといって、ジュエルキャタピラーの亜種のようなものだな。スワンプホワイトオークの葉を主食として、アメリカ全域に生息しているが、数が少なく遭遇することは稀らしいぜ。見ての通り、体から生えた透明な突起物、そこから生えている毛が特徴であり、ガラスのような突起物、細かに編み込まれているような毛から、スパングラス、つまり繊維ガラスと名付けられたんだ。いや、もうね、突起物だけでも気持ち悪いのに、なんでさらに毛を生やそうとしたのかしらね。誰よ、こんな造形考えたの。神様も粋なことをするよな、こんな綺麗な芋虫を生み出すなんて。ことごとく感性が合わないようね。いやいや、これを見たらレイムも意見が変わるかもしれないぜ。え？このスパングラスキャタピラーも総称であって、厳密には何種類もいてな、様々なユニークな造形をしてるんだ。うげー。ただでさえきついのに、なんでこんなにいろんな形のやつがいるのよ。最高だよな。こんな風に色違いもいるし、ほんと綺麗だぜ。何言ってんだこいつ。さて、せっかくだから、動画でも紹介するぜ。あ、そんなもんいらな。さっきのジュエルキャタピラーよりはマシね。あ、そういえば、今、アリが映ってたけど、同じくらいの大きさってことはこいつも小さいのかしら？ご明察。スパングラスキャタピラーも大きくて2センチくらいの小さな芋虫なんだぜ。こいつもやっぱり、実物のサイズを想像してみると、可愛く思えてくるだろ？いえ、全然。だがな、レイム。念のため、忠告しておくぜ。聞きなさいよ、人の話。忠告？いかにも愛らしいスパングラスキャタピラーだが、決して気安く触っちゃダメだぜ。こいつの突起の先の毛、触手のような部分には毛虫特有の毒が含まれていて、非常に危険なやつもいるんだ。皮膚へ毒が浸透すると、耐え難いほどの激痛、そして、後々皮膚炎を引き起こすと言われているぜ。だから、見つけても触ろうとしちゃダメだぜ。言われなくてもこんなん触る気ないわよ。さて、まだまだ行くぜ。次はこちらね。何この凶悪な芋虫は。やばばばばば。そんなに興奮するほどときめいたか？冗談じゃないわ。体が段々になっててキモいし、何より顔、どうしてそうなった？最高にクールだろ？クールどころか寒気がするわよ。この生かした芋虫はヒッコリーホーンドデビルといって、北米最大サイズの幼虫と名高い虫なんだぜ。この凄まじい容姿から、検索してはいけないワードとして一部の人間からは有名だったりもするな。ちなみに見た目とは裏腹に、毒は全くないぜ。可愛いもんだよな。何が可愛いよ。おかしいでしょ、なんなのこの角は。北米最大サイズの幼虫？そうだぜ、さっきまでは小さくて可愛かったが、今度は大きくてそれはそれで可愛いんだ。でかすぎでしょ。本当にこれって人の手に載ってる写真？実は比較対象が小さいとかじゃなくて？普通の成人男性の手との比較だぜ。こんなの目の前に出てきたらそっとする自信があるわ。なるほど、そんなもしもの時のために、慣れておくことをお勧めして、画像を紹介するぜ。
嫌がらせ以外の何者でもないわね。ドアップ、近づきすぎ。なるほど、近づきすぎか。じゃあ、動画でこんなのを紹介するぜ。だから、その木を使っている風の嫌がらせは、ちょっと、びっくりするじゃないの。びっくりするほどいい造形だな。あんた、精神状態おかしいわよ。いやいや、わかる人にはわかるはずだぜ。造形以外にも、見るだけで感じられるこの重量感は、他の芋虫にはない魅力があると思わないか？ノーコメント。というより、言葉も出ないわ。と、ついつい見とれてしまったが、解説が全然だったな。改めて、ヒッコリーホーンドデビルは体長が約 15cm にもなる巨大な芋虫だ。この名を冠するように、頭部に生えた角のような触覚は、だいたい10本弱生えており、異様な造形となっているぜ。まさにデビル。悪魔って感じよね。デビルと名付けられているが、さっきも言った通り、この子は毒を持っておらず、非常に温厚な性格なんだぜ。まあ、図体はでかいし凶悪な顔してるけど、おとなしそうな感じは確かにしてくるわね。そうだろう、つい欲しくなってくるだろ？いえ、ならないけど。だがしかし、実はヒッコリーホーンドデビルは生体では輸入許可が得られていないんだ。残念だが、正規ルートでは手に入れることはできないから、たとえ買いたくても諦めるしかないんだぜ、レイム。あんた、私と会話する気ある？さて、次に行こうか。ノリノリで羨ましい限りだわ。次はこちらよ。はぁ、待って、目があった気が。はぁ、これが芋虫。つぶらな瞳っぽくて可愛いだろ？どんな感性してるのよ。いや、なんなのこいつ。本当に芋虫なの？形といい、模様といい、皆が知ってる芋虫とは一味違うだろうな。一味っつうか、もはや芋虫というより、単なる化け物くらいに違うんだけど。この素敵なフォルムの芋虫はアケビコの葉といって、日本でも一般的に見られるがの幼虫なんだぜ。名前にもある通り、幼虫はアケビの葉っぱなどを食べ、成虫になると果実の汁を吸うことから害虫扱いされているんだ。そして見ての通り、主に茶色や黒色の身体に、大きな目玉模様、いわゆる眼状紋を持った特徴的な芋虫だ。全体に青っぽい天井の模様があったり、少し暗いところでは、まるで銀河を想像させるような綺麗な姿が見られるぜ。何が銀河よ、どこが銀河よ。写真によっては銀河だぜ。ひえー、なんつう絵面なの。綺麗な色合いしてるよな。もはや突っ込む気にもならないわ。なるほど、レイムのお気に召さなかったようだな。じゃあ、他にも画像を見せてやるぜ。もういいわよ。この尻尾高の目玉模様が気持ち悪すぎるわ。おっと、勘違いだぜ、レイム。確かに眼状紋がある方がお尻に見えるが、違うんだ。わかりやすいように動画で見せてやるぜ。余計な発言したわ。眼状紋がある方が頭なのね。足をつけずに上げている端っこの方が頭に見えるもんな。実はこれはお尻の方を上げているわけだ。眼状紋といい、頭を丸めてお尻を上げる仕草といい、おそらくだが外敵を驚かせる威嚇行動だと考えられているぜ。ああ、まさに私は逃げ出したくなったし、威嚇行為っていうのは頷けるわね。ちなみに独特なフォルムのアケビコの葉だが、毒はない安全ないい子なんだぜ。しかもだ、実は手触りが非常に良くてな。まるで高級なメガネ拭きのようにしっとりした肌触りで。いいからそんな情報。いらない。では、次、名残惜しいが最後の紹介に行くぜ。ようやくこの拷問が終わるのね。最後はこちらよ。あばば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 ば化け物じゃないの。
嘘でしょ、あんたが作った子らでしょこれ。そんなわけないだろ、実在の芋虫だぜ。こんな芋虫がいてたまるか。どう見てもドクロじゃないの、子らでしょ。ははは、確かに作り物っぽくて、海外の掲示板ではブリーチのフォローにいそうって言われてたぜ。笑えないわよ。このフォローっぽい芋虫はベニモンコの葉の一種で、パプアニューギニア、ソロモン諸島に生息するガの幼虫だぜ。スズラフジ科の実のみを食べる虫で、悲しいことに現在は絶滅危惧種に指定されているんだ。このドクロ模様は通常時はよく見えないんだが、外敵が近づいた時に見せてくれるぜ。さっきのアケビコの葉と同様、威嚇姿勢をとると、この画像みたいに驚きの模様を誇示するんだ。いや、それにしたってどうしてこんなドクロみたいな顔してるのよ、わけわからないわ。どうしてこんな模様に、というのは進化によって、取捨選択された結果なんだろうな。進化はただの結果論だから、どうしてこの模様が生き残ってきたかはよくわかっていないぜ。目玉っぽいのは生物共通のものだからこんな感じの模様だと警戒されて生き残った、というのはわかるけど、あの歯みたいな模様は絶対生き物共通のものじゃないし、偶然としか思えないわね。念のため聞くけど、やっぱり冗談でコラ画像でしたとかじゃないのよね？もちろん、嘘じゃないぜ。信じてもらうためにもいくつか画像を見せようか。またヤブヘビだと。さっきからこっちみんなし。うわ、寝てる感じなの、気持ち悪さ倍増。猫みたいに丸まって見えるし、可愛いと思うんだがな。どこが猫やねん。いやいや、実物を見てみたら違う印象を受けるかもしれないぜ。例えば、この動画みたいにな。ひえー？顔出てきた、怖い怖い。さっき話した通りだったろ？普段はあんまり見えないんだが、威嚇するとあの姿勢を取るんだ。絶滅危惧種なだけに、かなり映像が貴重なのか、全然見当たらないんだよな。現地に行ってぜひ生で見てみたいものだぜ。あんた一人で行ってきなさいよね。絶対、私を連れてかないでよ。不利だな。んなわけあるか。とまあ、残念なことにこれでおしまいだぜ。もっと紹介したかったんだけどな。いえ、金輪際、結構よ。遠慮しなくていいんだぜ、レイム。すぐにでも用意してまた紹介、解説してやるからな。ダメだこいつ。善意でやってそうなのが腹立たしいわね。今回のおさらいよ。まずは、ジュエルキャタピラーね。今思うと、一番まともな芋虫だった気がするわ。まとも？次は、スパングラスキャタピラーね。これもちょっと気持ち悪いけど、まだ見れるわね。お、どうやらこの子の魅力に気づいたようだな。完全に感覚がおかしくなってきただけね。やっぱりきっついわ。次は、ヒッコリーホーンドデビルね。名前通り悪魔みたいな見た目ね、何度見ても。次は、アケビコの葉ね。頑丈もんだっけ？どうしても、目っぽい模様って恐怖を感じちゃうわよね。怖すぎるわ。最後は、ベニモンコの葉ね。もはや感想は言い切ったわ。多分、今日、夢に見るわね、これ。いい夢見ろよ、レイム。どう考えても悪夢だっちゅうねん。さて、今回はこれで動画を締めるとするぜ。お気に召しましたら、高評価、チャンネル登録をお願いします。では、長時間のご視聴、ありがとうございました。